だってどこにもおる。手見て。人んちを解体しようとしちゃダメなんですよ。あー、これはいけません。デッドボールです。ドアが閉まります。ちょっとお願いします。いきまーす。いきまーす。何がおもろいよお前今の。その1000万見せる。まあ1000万ってわかるじゃないですか。面白くないよ君。ダーン。お前の地元目つぶしがおもろい。